はいどうも、かずきです。それでは元気にくまかぶ散歩いってみよう。ご機嫌いかがいい感じ、お腹がいっぱいコロコロしちゃうな。はい、ってな感じでね、熊株散歩いつも通り始まりました。いやほんと寒くなってきたね、なってきちゃうねって先週の金曜日ぐらいから本格的に秋って感じの寒さ、もう冬じゃないかなぐらいの寒さです。朝6度か7度ぐらいしかなかったな、早朝ね。うん、紅葉もだんだんし始めてきて、昨日ボブちゃんでユーモアっていうカフェ行ったんですけど、そこのマスターが、去年より1ヶ月近く薪ストーブをつける時期がずれたみたいでだから半月以上は紅葉遅れてるみたいでね。だから今行くとまだ微妙だったね、昨日大悟行ったら。もうちょっとだね、もうちょっと寒くならないとダメだね。チャレンジャーうるさいなこれとりあえずこいつのカスタマーはもうなんかこれといってないですね。もうねやりまくってる感じなんで、とりあえずこのままで行こうかと。やっぱこの寒い時期、本当に10度下回るぐらいの、まあ日が上がってきたから気温は上がってきてると思うんだけど、やっぱこのレックシールド全然違うね、ほんとね。何回も言うけどクロスカブ乗りで本当にこいつおすすめなんで買ってみてください皆さんまあ好き好きあると思うんだけど、坂も登る登る。本当乗りやすくなったな。まあ乗りやすくなったって純正でも乗りやすいんですけどね、十分見た目純正ってかっこいいじゃないですか。長いやつもカブらしくてね、こいつはショートなんでね、結構半分ぐらいの、半分にそれは大げさか、でも半分ぐらいで、ぐらいの長さなんで、まあ、メンテナンス性はこのタイヤ周りでメンテナンス性は上がりますよね。バスラー外さなくてもできるっていう、いいですよね。おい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 、今のタイミングはねえだろう、フリウスさん。今のタイミングがないでしょう、皆さんね。見てたよね、今ね。これ公開しちゃうけど。今のタイミングがないでしょう。そんで遅いっていうね。追いついてきてないっていうね。よくわからねえな。見えてたろう。入ってくんのかと思って、本当に。せっかちな車だなと思ったら遅いし。はい、どうもー。カズキです。いやーダックス欲しいなと何回言うんだよ、買えねえんだけど何回言ってんだダックスクロスカブ2台持ち、いいね。一番理想じゃない、まあ、これでダックス買ったらダックスしか乗らなくなりそうだけど、まあどっちも自転車乗ってるような感覚だからね、カスタムしなければお金かかんないですから本当に。まあ、ダックス買ったとしたら絶対いじりたくなるだろうねマフラーはとりあえずね、妄想だけで終わりますけど、ダックスを買ったらマフラーを森脇か吉村にして、サイドバックステイをつけサイドバックにして終わりみたいなね、それぐらいのカスタムです絶対無理だ。こういうさバーエンドとかさ、なんかおモンキーだね、バーエンドとかね、つけたりなんかコマごましたこれセンターキャリアとか別に荷物乗せるわけじゃない、風つけたりしたくなるから絶結局ねつけちゃうから意味ねえんだよなあんまねあーそんなとこかな、妄想を膨らましてるんですけど、てか俺が乗ってるダックス乗ってる感じがウケるよね多分ね、それも狙ってんだけど、クマがちっちゃい
すげえミニバイク乗ってるみたいな感じになりますよね。でもダックスターでかいんだよね、モンキーよりね。確か。まあ、適当な情報で喋ってますけどね。せっかく城里に入ったと思ったら、ここを左に曲がって大慶大橋を渡り、大宮に戻ります。はい、大慶大橋。ブリッジって書いてあるね、大慶大橋ブリッジ。大慶大橋ブリッジってなんだ？大慶ブリッジじゃないの？あ、大慶ビッグブリッジ？まあ、なんでもいいや。いや、堤防ができたな、あっち見と。こっち御前山でも行く。水戸方面。水戸見えないか、ここから。水戸見えないな、こっちから。向こうの橋って、向こう、もっと先行ったと橋とかが見えてる。いい音。めっちゃいい音。いい音すぎて、惚れ惚れします、皆さん。はい、大宮の、日立大宮の紅葉団地。こんな意味もない走行ばっかしてるよね。まあ、これが楽しいんだよ。トコトコ中、ツースススカムス、カムスってトコトコチューリングチューリングになってる。今のはわざとです。あー、いいですね、もう紅葉団地って感じだね。まあね、今日はね、ほんと内容が、内容な話じゃないんだけど、内容の内容の話じゃないんだけど、なんだなんだけど、妄想してみたというね。ダックスをもしか買ったらどんなカスタムがしたいですかみたいな。その時点でも買いそうな勢いだけど、絶対買えません。ただこういうのはしてみたいなっていう欲望があるだけで、ね。まあ、クロスカーブは今のところね、もうこれで完成形だな。まあ、つけるものしかないよな、もうエンジンいじくる以外ないもん。エンジンはいじくんないんで。これで十分だな。どうせ遠くにも行かないしな。まあ、ハーレーはね、ハーレーで乗り出したら100キロ近くは乗ってあげないとなんか意味ねえような気がするから、乗るんで1時間ぐらい乗りますけど、こいつはね、もう自転車と同じ感覚だからね。まあ、そんなわけで僕のカブライフはこれからも楽しんでいきますということで、カブライフとハーレーライフをね、両立しながらやっていきたいと思うんでね、今後ともよろしくお願い申し上げます。はい、ってなわけで皆様、最後の挨拶いきたいと思います。それでは皆様、ご視聴ありがとうございます。ワニワニー、チャンネル登録よろしく。またねー。